こんばんは、あいかです。今日はですね、最近購入したアイテムを中心に使いながらフルメイクしていきたいと思います。7月ね、ちょこちょこといろいろ買っているんですよね。なので手元に届いてまだ動画でね、紹介できていなかったものがたくさんありますので、そちらはね、お見せしていきたいと思います。それでは早速メイクスタート。はい、それでは下地から使っていきます。毎年買っているんですが、今年まだ紹介していなかったので、アスタリフトの下地使っていきます。色はこんな感じ。SPF50 プラス PA4 プラスで数値高いですし、癖がないって言ったらいいのかな、すごく使いやすいんですよね。カラー補正効果はほんのりって感じですね。白くなりすぎず、程よくピンク味を足しながらお肌を明るく見せてくれるような気がします。仕上がりはこんな感じ。そうしたらファンデーションはポーラ BA のセラムクッションファンデーションを使っていきます。私が使っているのが N3 番というカラーです。これはね、この前も動画で使用したばかりなんですが、結構ねこれメイク持ち良かったんですよ。でマスク写り見てみたいっていう方がいらっしゃったので、ちょっとそれもねレビューしていこうかなと思います。でもファンデーションもですし、リップもなんですけど、なんか今の時代って普通に持つかどうかだけじゃなくって、マスクにつくかどうかまでね見られるようになったから、処方を組む人も大変だろうなと思います。うん、でもやっぱ相変わらずいいですね、このクッションファンで。重ね付けすると結構アラもカバーしてくれますし、ツヤ感がね私すごく好みなんですよね。じゃあ次、コンシーラーですね。ボビーブラウンのスキンコレクタースティックビスクを使っていきます。これは目の下のクマ用ですね。本当はこれ塗るところはファンデーション塗らなくて OK なんですけど、ちょっと勢いで塗っちゃった。まずこのピンクっぽいカラーをクマ部分に塗っておいて、次にスキンコンシーラースティックの05番サンドを使っていきます。これを今ビスクでカバーした上に重ねて、もうちょっと目尻広めにのせていきます。こっちもここのあざもついでに、そうするとカバー力こんな感じです。はい、そうしたらパウダー。先にショート動画であげたんですが、NARS のリフレティングプラズマティックパウダー限定品ですね。こちら使っていきます。これ普通のリフコと比較してみたんですけど、こっちの方がねやっぱこう白すぎない仕上がり、夏のね日差しの下とかだと特にかもしれないんですが、写真撮ると顔だけ白浮きしちゃうっていうことあると思うんですよね。それをねこちらのタイプは防いでくれるそうです。仕上がりはこんな感じです。じゃあ次、眉ですね。久しぶりにアディクションのアイブロウペンシル使います。ケースと中の芯が別売りなので、セットしちゃうとちょっとカラーが分かんないんですけど、まあまあ暗めのカラーですね。これは最近買ったんじゃなくって、あんまり動画で出してないものを使おうと思って選びました。こんな感じで適当に輪郭取ったら、アイブロウマスカラはアンプリチュードの04番使います。これも一時期ね、リンメルのブラウンよく使っていたんですけど、またカラーものに気分が戻ってきたので、最近またスタメンボックス入りを果たしました。はい、じゃあキスのパウダーアイブロウ X の02番。これを適当に取って、ちょっとね、カラーが暗すぎるので色を足していきます。はい、そしたらアイメイクですね。アイメイクはこちら使っていきます。これね、発売楽しみにしていたアンミックスの新色です。はい、まずはこちらから使っていきましょう。アンミックスアイリッドニュアンスの04番ピンクサンド。これがね、可愛いのよ。というかもうアンミックスらしい、ものすごく繊細な感じ。ピンクサンドって言ってもはっきりとしたピンクじゃないんですよね。フラッシュありで写真撮るとピンクっていうか結構しっかりモーブっぽく見えるんですが、実際に使ってみるとなんかそこまでくすみ感なくて、もうちょっとブラウンピンクみたいな色味なんですよね。アンミックスのアイテムの色出しはね、ほんと不思議。使ってみるといろんな発見があって面白いです。ちなみにこちらのカラーは細かいブルーと、あと白っぽいカラーも入ってるのかな。結構ねたくさん多色ラメが入っています。じゃあこちらのせていきます。こんな感じ、キラキラの優しめブラウンみたいな色に見えませんか。反対側にも塗っていきます。やりすぎ感がないって感じですね。リップなんかも鮮やかな真っ赤に見えるようなカラーとかも展開あるんですが、塗るとねなんかしっくりくるというか、全然こんな派手な感じには仕上がらなくって、ものすごいプロモーションとかされてるわけじゃないから、めちゃくちゃ知名度あるっていうブランドではないと思うんですけど、キッカ時代からね知っている方だったら、この他にはない感じの良さめちゃくちゃハマるんじゃないかなと思います。上下ね塗ってもこんな感じ。色味はナチュラルなんだけど、ちゃんと
キラキラしてくれています。そしたら次がアイシャドウペンのダークスターですね。これがね、なんかびっくりするくらい滑らかなの。もうスルーンってかけて抵抗皆無って感じ。じゃあこれを際から入れていきます。パウダーの上に描いてもスルンとかけるの。粉っぽさが全然なくって、オイルがたっぷり入ってるのかなっていうくらい、こうまぶたの上をね、こうスルスルっと滑ってくれるんですよね。でも伸ばした後じゃあペタペタしてるのかっていうと全然そんなことなくって、これもねすごい面白いいいアイテムだと思います。他のカラーも欲しいの今で。下まぶたの目尻にちょっと、際は少し濃いめに。スティックタイプのアイシャドウって、まあ、明るめの涙袋に入れるようなカラー以外って結構、まあ、太いアイライナーくらいしっかり色が出てそれをぼかして使うっていうものが多いと思うんですけど、これ直接グリグリのせて伸ばさなくてもこれくらいの発色なんですよね。このね色の組み合わせが普段自分では全然思いつかない組み合わせなんですけど、まあ、やってみたらすごい大人っぽくていいなと思いました。ということでアイライナーもアンミックスで揃えます。こちらが02番のバーガンディというカラーです。これもあんまりこう跳ね上げすぎずに普通に際に影を作るようなイメージでサササーっと引いてあげるのでいいかなと思います。ちょっと目尻長めに、はい、こんな感じ。そしたらマスカラはこの前サンクがね発売するタイミングでリニューアルしたこちらのマスカラディオール賞の090番ブラック使っていきます。今日はビューラーなしでいきたいと思います。マスカラを塗るときに若干テンションをかけてグッとね上向きにするだけにとどめます。そしたらノーズシャドウはトゥークールフォースクールのシェーディングの2番、これの明るめのカラーを使います。で全体を取ってシェーディング。そしたらチークは7月発売のルナソルのデューイベアブラッシュの EX02 番こちら使っていきます。さっきのファンデーションのせたスポンジの反対側にのせてポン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 と。そしたら最後リップは RMK のリクイドリップカラーの06番アラモアナモーブです。名前がいいよね。これ動画で使うの初めてだと思います。実は買ってました。じゃあメイク完成したので最後にジョーマローンの限定の香りですね、ソルティーアンバーコロン使っていきたいと思います。潮風って感じ、はあ、いいわ。これねキャップが流木をイメージしていて一つずつね色味とかが違うんですよね。で在庫の中からねキャップ見て好きなものを選ばせてくださったんですけど、私はちょっと流木感のあるこのあえてペイントが剥げているものを選びました。こんな感じで最近の購入品をメインに使ったメイク完成です。はい、ということで1日経過しましたのでこのねマスクの下のメイクチェックしていきたいと思います。というかもうさ暑くてさもう湿度でこれ見てもう髪のこのうねうね具合でねもう時間がだいぶ経ってるっていうのがわかるかなと思うんですけど、ちょっと前髪嫌すぎるので止めます。もうエアコンしてても今日暑いんだけど大丈夫？じゃあ前回ねこのクッションファンデ使った時と下地とパウダーがちょっと種類違うんですが、ラインで合わせるとかなり持つっていうことが分かったので今日はねあえて他社のアイテムと合わせて見ています。マスクにどれくらい映ったかチェックしていきましょう。うんどっちっていう、あのね、まあ、ついてるっちゃついてるけどこの鼻の横とあとこの頬ですね、こういう構造のマスクなので当たり前なんですけど肌にくっつくのがこのあたりこのあたりで顎周りとそしてまあ鼻の横ですよね、こういったところになるので全体的にこの上の部分についているかなという気はします。はい、そして肌はどんな感じかというとこんな感じで、まあちょっとツヤ感は増してきてるのかな。でもすごい皮脂が出てテカテカっていうよりすごくお肌が潤ってる時のツヤっぽく見えません？そんなことない？ちょっと触ってみます。あ、でねやっぱり前回と一緒で全然そのベタベタした感じがない。本当にお肌の調子がいい時のしっとり感って感じですね。そのお粉が皮脂を吸着してサラサラしてるとかこう逆に乾燥しちゃってるっていう感じもなくって油分っぽいペタペタ感もない、なんか触り心地としてはすごくベストな気がします。このマスクに覆われてたところも覆われてなかったところも触り心地としては一緒ですね。じゃあ結局ねまたこれをティッシュで押さえるんですが押さえていきます。まあねマスクしてると蒸れるからね、それでどんな感じかっていう、うん、でもほら
まあ、マスクにはちょっとファンでついてたけど、やっぱりもうそっちにつききっちゃったというか、ティッシュには全然ついてないですね。しかも皮脂浮きもないです。映るか映らないかくらいで、鼻の横はちょっとファンデーションがついてるんですけど、油分って感じじゃないかな。で、よりでお見せしておきます。まあ、若干ね、こういうカバー力アップさせるためにファンで重ねた部分とかはハゲてるなっていうのはあるんですけど、まあまあ綺麗なんじゃないかなと思います。あとはこの目の下のコンシーラー、本当はファンデーションなしで塗っていいのに、ファンデーションに重ねたからちょっと厚ぼったいせいでひび割れみたいになっちゃってますね。皆さんも目元用のコンシーラー使うときはぜひファンデーション控えてください。こんな感じ。はい、ということで、まあ、なかなか良かったんじゃないでしょうか。マスク写り参考にしてみてください。はい、いかがでしたでしょうか。今回は最近購入したアイテムを中心に使ってフルメイクしてみました。今回の動画楽しんでいただけた方はぜひ高評価やチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それからインスタグラムやツイッターなど SNS も投稿しています。よかったらこちらもフォローしてみてください。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。